皆様、はじめまして。ライブ 2D モデラーのテトアイルと申します。今回の動画では以前紹介したパラメータの反転について補足をいたします。これまでは変形を対象にコピーする際、デフォーマやハートメッシュを複製、中心軸に対して反転、形状を写したいパーツと同じ親デフォーマ内に移動、ここまでやってようやくパラメータを反映させることができましたが、2月4日のライブ 2D キュビズム 5.2 への正式アップデートにより大幅に作業を短縮化することができるようになりました。ぜひご参考になれば幸いです。メニューのモデリング内にあるフォームの編集を開き、フォームの特殊な貼り付けオプションを選択します。反転したい項目の頂点情報にチェックを入れます。さらに座標を反転にチェックを入れると、軸の方向や位置を選ぶことができるようになります。この機能はダイアログが開いている時のみに有効なので、貼り付けする際は閉じないように注意しましょう。パラメータを右クリックで選択してシフトコントロール C でキーの形状をコピー、反対のパラメータを右クリックし写す側のデフォーマを選択、シフトコントロール V でキーの形状を貼り付けします。たったこれだけで反転した形状を作ることができるようになりました。使う機会の多い機能になるので、ショートカット登録をおすすめします。ファイルからキーボードショートカットを選び、フォームの特殊な貼り付けオプションの項目を選びます。自分にとって使いやすいキーを設定しておきましょう。ワークデフォーマの項目では裏表を逆にするを選ぶことができるようになりますが、基本的にチェックは入れないようにしましょう。中のパーツごとデフォーマが裏返ってしまいます。以上が左右反転における補足となります。この動画がいいと思ったら、ぜひ高評価、チャンネル登録をお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。それではさようなら。